台風21号は猛烈な勢力へ。30秒で天気を解説するアバンギャルド河津です。台風21号は今後最強ランクの猛烈な勢力にまで発達する予想で、31日木曜日に台湾を通過します。その後、勢力は落ちて九州の西海上で温帯低気圧に変わる予想です。ただ低気圧になっても雨雲は本州周辺にかかります。元台風の活発な雨雲がかかって各地で大雨となるでしょう。2日土曜日は九州から関東の広い範囲で警報級の大雨となる可能性があります。今後も最新の予報をチェックするためにぜひフォローをお願いします。天気の質問のコメントもお気軽にどうぞ。